がですね、今ちょうどエンジンの上にはですね、今カバーを外しますのがこれアルミのカバーなんですけれども、これは吸気の、スロットルボディに対して、ホコリが入らないように通常蓋してるんですね。で本来であればもっとエンジンカバーがあるんですけども、エンジンをかけるためには一旦このカバーを外します。コックピット側の電気周りを担当する人間と、実際このスロットル周り、燃料関係ですね、そういったものを確認する人と、この2人のメーカーさんでエンジン指導します。僕が実際にこの車を実走行するときには、事前にこのコックピットに座って、もちろんヘルメット、グローブ、すべてのもの、装備品をつけた上で、エンジン指導に関しては私は一切手を使いません。彼らにエンジンをかけてもらって、エンジンが着火しましたら、自分の方が受け取るという形にしています。これは今ですね、セルモーターを回すことによって、これエンジンはドライサンプエンジンなんですけれども、エンジンオイルのタンクはフロントのノーズルのところにありますから、そのオイルをある程度エンジンの中にプレッシャーをかける形にしました。でこの後セルモーターを回して着火していきます。今フューズ